女性の3人に1人が悩んでいると言われるいびきは睡眠時の呼吸障害のサインかもしれません。朝の疲れが取れなかったり、大切な人に指摘されて気づくこともありますよね。集中力が続かないなど、実は多くの不調がいびきと関係している可能性があります。当院では最新のレーザー治療ナイトレーズを導入し、手術不要で痛みもほとんどなく、わずか30分の治療で効果を実感できます。いびきの改善はあなたの質の良い睡眠だけでなく、パートナーの睡眠の質も向上させ、より良い関係づくりにもつながります。